さて、村人を連れてくる前に、この地点からあそこまで一気に階段状に上げていきたいと思います。すげえ作業だこれ。これはすごい作業だ。そりゃそうだよね。180マス上げなきゃいけないんだもん。あ、違うな。120マスぐらい上げなきゃいけないんで、村人たった2人のためにこれだけ大規模な、公共事業が必要ということですね。いやー、つながりました。すごい、これ砂、これ取り壊すのも大変だなこれ。上見ていただくとですね、どうなってるかっていうと、ここに村人が、溜まるわけですね。溜まるっていうか、まあ、2人収納して、下にドアが20個あります。この下にね。で、ちょっとここに見やすいように私も中見たいので、あらららららら、ここかな、こことここかな。あとガラスをね、ちょっと設置してどんな塩梅か見ながら やりたいなと思ってるんで、よいしょ。でちょっとソウルサンドがないので、これ一体何をしてるかっていうとですね、ちょっと待ってください。ここもガラスに変えちゃいます。あとちょっと怖さめになりますけど、よいしょ。ここに村人たまります。で、ちっちゃい村人はね、1マス範囲だからここ通過してこっちに行くんですけど、チェストがねちょっとへこんでるでしょ。ソウルサンドあればソウルサンドでいいんですけど、ソウルサンドないので今、チェストを置いて、こちっちゃい村人は右には行けません。うん、ちょっとギャップがあるんでね。で、大人になると上に吸い込まれて上の水路に出されて、もう勝手にそこにもう入れるようにします。で各コーナーに5人溜まったら水路を変更して、この方法だったらね、自由自在にもうマインカードとか必要なく、ただ水を伸ばしていけばいいんで、そんなに多分ここにいればいいだけって感じ。どれくらい離れると村人がその繁殖を停止してしまう、その動きを停止してしまうかちょっとわからないですけど、100マスぐらいだったら多分動いてくれるんじゃないかなね、多分。下のところで、ゴーレムでも眺めてみてもいいかもしれませんが、まあそういう感じでね、やっていこう。まずそこから埋めていく感じです。落下ダメージ死なないように下に水が敷いてあります。で、ちゃんと落ちてね。そこのエッジに当たったりすると困りますけど、もうちょっと伸ばした方がいいかな。まあいいや。とりあえずですね、それで、一大公共作業の一つ目は終了しましたね。よし。ということで、まあ、それは時間かかんないと思ったんですけど、本当はね、ここにマインカートの駅でも作って、一つずつまた入れようかなと思って、砂でね、そのところ、あ、土でね、作ったんですけど、ちょっとそれだとね、めんどくさいんでね、マインカートまた敷いて戻したりするの。ここ、死ぬかな？と！ちょっと180からの、怖い！アップで、あ、イカだ。ちょっと俺にイカスミちょうだい。イカスミ、よしよしよし。ダメか。あ、イカスミ3個、オッケー。すごいね、なんかあれにパワーレールを敷き詰める作業がまた大変だね。で壊してまたもう多大な時間がかかるってことですね。了解。じゃあネザーに行って村人連れてきます。また捕まえちゃったんで、この人たちを連れて帰りましょう。よいしょ。それでレバーが作ると大変ですね。てかレッドストーンを使うよりかは楽なんで、みんなレバーでやりますけど、私は。よいしょ。さあ行って行っておいで。よし。で、君もだよ。君も行くのだよ。あらららら、もう、よし、じゃあ、このままじゃ、テレポートしないので、これを壊してあげる。OK。それで、行くはず。あら。
逆回りじゃないとダメだよ多分。よいしょ、ほら行っておいで。ちょっと登れない登れない。よいしょ、はい、オッケー。ちょ、君たちさ外出たりしないわけ？そこにあるとなんか行っちゃうみたいですね。でこの人たち、この人たち出たりしないの？ほらダメか、ダメなのか。この人たち出ないね全然。俺楽しいよ、ほらほらほら、ちょっと外出てみようよ。消灯 OK。 それでちょっと待って、あらららあらららら、これで捕まえられるんじゃないか。ダメか、ギリギリ乗ってくれない。なんてやろうどもだ、手間かけさせやがってこの野郎。よいしょ、エメラルドでパンなんていらねえよ。動け、足動かせ、負じゃねえよお前。よし、ほら乗った。よし、あ、やばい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 、死ぬ死ぬ死ぬ、村人が死んでしまう。とりあえずこれか、い壊してですよ。はい、OK。はい、それでは、あそこに送りたいと思います。よし。じゃあ、これをオンにして。いってらっしゃい。いってらっしゃい。よし。じゃあ、ちょっと。ネザーゲートだけはちょっと復活させといて。さあ、拠点近くまで戻ってまいりました。あれ、トムは、トムが消えたぞ。トム、あれ、今いたと思ったんだけど、二人トムまさか帰った？ちょっと何してんなんだ、勝手に勝手に帰れてないよ。ほら、あらー、すげえめんどくさいことになってくれた。こいつどうすりゃいいんだ？ふぅ、ネザーゲートにスタックしてた、トムの救出に成功しました。一回消して、線路敷いて、戻すという、まためんどくさい、手順でございます。それでですよ、もうこれで OK かな？で、また入っていかないようにしないといけないんですけど、消灯した方がいいかな、これ。よいしょ、じゃあ行っておいで。オッケー、いい子じゃないか。あ、ごめん、このままやってたら死ぬな、こいつが。トム、トムちょっとめんどくさいです。なんだこれ。オッケー、よくやった。よし、それでですよ、トロッコがあると思うんで、トム、ちょっと行ってほしいな。また、めんどくさいところにいないでさ。そんな、恥ずかしがり屋さんなんですね。ちょっと、そんな隅っこにいられても困るんですけど。よいしょ。出て、断固として拒否しますとか言って感じじゃない。ちょっと、あんた、おとなしく入りなさい、もう。これ壊して、強制的に連れていく。とりあえずこれを壊す。で、乗らせる。OK。はい、降りた。はい、OK。これで救助成功ですね。ふぅ。これ、周りもね、ピースフルだからいいけど、これ、ゾンビに囲まれてますよ、この人たち、今頃。さあ、パワーレールが62個あるんで、足りるかね。こっから上に連れていくのも一苦労ですね。
多分もっと簡単な方法がねあるんじゃないかと思いますけど、ネザーゲートつなげてねやるとか多分方法はあると思うんだ。バーダーが気づかないだけで。あ、間違えた。これでしょ？ 2 個ずつ行ってみる？ 1、2、1、2、1、2。よし、敷設作業は終了だと。とりあえず、通常レールと、パワーレールに配線をつなぐっていうところを、これが面倒なんですよね。これがなければね、よっぽどもうちょっと早く終わるんですけど、今回は2個ずつつなげたんで、この置く回数を減らせるとは思いますけど、よいしょ。これやってる最中にね、落ちて死んだりする可能性は十分考えられます。よいしょ。パワーレールを敷くのに、まあ6分、5、6分で終わりましたね。うん。じゃあ、これをオンにしながら通常レールを敷くという作業をやっていきたいと思います。これがね。あ、そっか。シフトキーを押すとボタンが触れないというね、その問題がありましてですよ。ちょっと落ちないように気をつけてやらないと、これ。よし。はあ。多分落ちて死ぬかも。落ちて死ぬかも。これね、この細かいコントロールが非常に難しいので、よいしょ。まあ適当に死んだらそのシーンつけます。よし、カットします。てかめちゃ早送り。モンスター、あー落ちた。やってもうた。こんなとこでモンスター戦いたくないよ。もうオフにして正解ですね。ピースフルにして、あら、あ、そうか、ここはオンにしたのか。 OK、 じゃあつながったんで、これ私もマインカート取ってきた方がいいかなね。なんかそんな感じしますね。ちょっとここ落ちたら死ぬよね多分ね。さあ行くぞ。上まで一気に上がってもらって、また下がってきちゃうと思うんですね。二人一気にやると。でもこれまた上がっていくの大変だな。一人一人やる？帰らない気候にすればよかったか？一段下げて。じゃあ、トムとマイケル、行ってくれ。よし。あ、行っちゃったよ。二人とも。あれでも行っちゃったよ。私が帰らないように見張っとけば。登ってってる。登ってってるよ。天まで。よし。あと繁殖してくれるかだな、ちゃんと。ドア20枚で、多分繁殖はすると思うんですけど、上にドア1枚もつけてないんで。一応ここ切っといて、もう上に、下に下がれないようにしとこう。よいしょ。あ、ここがいいかな。多分帰ってくるよ、ほら。あれ？あ、詰まっちゃうんだ。ふむ。なるへそ。お前が帰ってくるぞ。よいしょ。あっぷね。登るの大変だなこれ。えほっ、やーえほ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 。ここで最後にゲームオーバーはやだ。よし。
あーこれ二人一気にやっちゃうのまずいかな。よいしょ。うわ失敗したかもしれない。どうしようこれ。そうかこれ壊せばいいのか。と。それでここ壊してよいしょ。でガラスを設置。よいしょ。これで、しばらく待つと、繁殖をし始めると思うんですけど、繁殖しなかったらどうしよう。多分繁殖するはず。あ、してるしてる。っていうか水がないとまずいのかなこれ。なんかそんな感じするね。なんかビヨンビヨン行って下に落ちてってちょっと待って、ちょっと待ちたまえ。ちょっとまずいなここ真っ暗で。ドアはただ置いとくだけでいいんですね。なんか明かりの光量の差がどうのこうのっていう話を聞いて、エッジにしかつけられないかと思ったらこうやって重ね置きしてもなんか反応するみたいなので、水だよね。水汲んできて、多分ねその村人の足元に水置いとかないとバグってどっか行っちゃうんですよね。よいしょ。ここに無限水源があるんで、どうやって置けばいいんだこれ。あぶね。よし。オッケーオッケー。水を置くとね、ちゃんとぴょんぴょん垂れるようになるんですけど、この場合小人がどうなるかちょっと心配ですね。さて、やっと、村人がね、繁殖し始めてくれたので彼らをね移動しようかなと思います。結局ね上にあった繁殖器では私がね、繁殖器の中に入ってしまって出られなくなってしまい、全員殺害するためになってしまいました。お、止まってる止まってる。いいね。採掘しなくてもちゃんとこうやっていつもあるっていうのはいいですな。よいしょ。こういうのをね作りたかったんですよ前 Xbox でもね。でもねできなかったっていうね。よいしょ。あ、そっか、ネザーでやればよかったのか。その手もあったね、製鉄所ネザーで。ちゅうことでね、村人が湧くまでずいぶん待てたので、こっち側になんていうの、伐採所をねまた作って、この間村人の近くで村の近くで拾ってきたアカシアの木も植えて、で下にねマインカートを引いてホッパー付きのねカートを走らせて、こうやってジグザグにね、落ちてきた苗木を拾ってここに貯めようかなっていうのを計画中です。あっちでどうせね鉄が無限に手に入るようになったので、無限って言ってもね、まあなんか 1.8 からはちょっと変わるみたいなんで怖いところですけれども、結局前の、スポーナーっていうかこのねあれを使ってやってます。よいしょ。このまままっすぐ行けばいいんだよね。よし。でマインカートを作ろうって話だったんで、そのために戻ったんですけど、2つぐらい準備しとく。よし OK。とりあえずね、2人運んでみて、繁殖するかどうかを見てみます。上でね、上で繁殖すれば2人ずつ送るんで、それはそれでいいんですけど、よいしょ。ここは難しいぞ。よいしょ。大丈夫か？いけ。誰か頭つけろ。まあいいや。私がやるしかない。こうして人力でやるしかない。はい、いってらっしゃい。よし。
はいよ。はい、一人確保。まずこっち側からだよね。よし。はい、オッケー。さあ行っておいで。多分これで上まで行くはず。カメラスタジオモッドっていうのを入れたかったんですけど、なんか 1.79 にはまだ対応してないみたいだね。なんか作業してるところを斜め上から撮影できるっていうサードパーソンでね、非常に便利なモッドなんですけど、 1.79 には対応してないみたいでいられなかったんで、もうちょっと待つことになりそうですね。落ちて死ぬのは嫌ですよと。よいしょ。オッケー。じゃあ、一人もう落ちてたんじゃないかな、多分。よし。マーク重なってるね。頭の上に。よいしょ。あれ？いいんだよね。多分ね、もう準備 OK なはず。オッケー。とりあえずそこに二人放り込みますね。よいしょ。あれ？オッケー。おいで。ほら。あっ、あぶね。落ちちゃった、俺も。まあいいや。あぶね。死んだと思った。よし。よいしょ。君たちは逃げ出せないんだよ。ほら。ここで繁殖してなさい。お、よく増えてますね。5人になってる、ちゃんと。えらい。よし、これで2人から5人になったってことか。じゃあここ閉じちゃっていいですね、もう。オッケー。上はガラスにしよっか。モンスター湧かないしね、ちょうど。まあハーフグラス、あ、ハーフでもいいんですけど、ハーフストーンでも。中見えるようにして。あと向こうですね。おぉ、ついに湧いた。2階層分でも。ここに1、2、3、4人、そっちに1人、そっちに6人いるんで、そうですね、枠人数は満たしてるのかな。そっちに2人いるのかな、今。湧きましたね。いいですね。オッケー。これで効率がちょっと良くなるかな。で、あと1人ここに、あ、1人、もう1人追加しないとダメですね。もう2つ、あ、ここにいっぱいいるんだ。そっから連れてきてもいいけどね。ちょっと、もうちょっと頑張ります。さあ、はい、おぉなんだ君は。君すごいな。なんだその、高速アームは。私、そっか、今あれ、ピースフルだから攻撃が当たんないってことか。すんごい連打だね。こんなん食らったら一たわりもないわ。あ、こんな時に。ごめん、ちょっとお邪魔させてもらうよ。すっげえ攻撃されてる。じゃあ君は下に落ちてください。さよなら。よし。いやー、もうちょっとで終わりそう。長い戦いだったー。とりあえず湧いてくれてるようで嬉しいですね。よし。で、これ壊して終わりですね。よいしょ。せっかく海に囲まれてるから、なんかドックでも作ってみようか。ねえ。船着き場っていうの？そういうの作ったことないから、なんか、良さそうなのできるかもしれないですね。ちょっと考えて、ビヨーンっていって地面に乗り上げて、でまた水が出て発射するみたいな。あ、でもできるね。ディスペンサー使えばできるんじゃないの。あとでやってみよっか。あと釣りがね、なんか面白そうなんで、釣りのね、なんかオートメイティド釣りシステムみたいなのを作りたいですね。よし、終わり。はあ、終わった。あと、あの長いあれをぶっ壊して終わりですね。あの長い階段を。よし。
ここで湧かないようにして、湧いたとしてももう村人を攻撃されることはないので大丈夫だと思います。やっと終わった。とりあえず20匹になったんでこれで安心ですね。よし、じゃあこれ壊していきます。まだまだ長い戦いは続きそうです。お、湧いた湧いた。バイバーイ。いいですね。完成して、後で下をお見せしますけど、だいたいですね、上と下合わせて、だいたい6分か7分に2体ずつ湧く形になります。1層でね。それが2層あるんで、だいたいそうですね、1時間に多くて40体ぐらい、最高でもうちょっとかな、45ぐらいいけるんじゃないかな、44とかそこら辺だと思います。つまりですよ、1体のゴーレムが4個から6個ぐらい多分アイアンバーインゴット落とすんで、160個から240個1時間で鉄が回収できるっていう計算ですね。結構作るのに時間かかりましたけど大満足という結果になっております。ただね、ちょっと問題点が一つあって、あそこの 2×2 のところでゴーレムが2体同時にね、対角線上にとか、に同時にその 2×2 の穴に侵入しようとすると詰まってしまうというね、問題が発覚しました。なので、ちょっとたまにメンテナンスが必要な形ですね、これだと。それかもしくはスティッキーピストンをつけて押し出す形にしてもいいかもしれないですね。もう1マス大きくして看板で水せき止めて、そうですね、プレッシャープレートの上に乗るとスティッキーピストンが 2×2 のところに押し出すみたいなね、形でもいいんじゃないかなと思います。なのでそれを追加してみようかな。ちょっとそれをやってみようかな、後で。ということで、処理機構を次はお見せしようかなと思います。お、やっと来ましたね。こんな感じでね、ゴーレムの高さが 2.9 あるので3マス目に溶岩を置いて、焼いてもらうと。で、下にホッパーが設置してあって、ここで回収するという形になっております。非常にシンプルですね。水没式とかは使えないので、ブロックで押し詰めて窒息させるか、マグマになるんですけど、マグマの方が圧倒的に、ね、火力が高いので、おすすめはこっちですね。3マス目のところに置くっていうのがちょっとポイントですね。アイテムが消失はしないんじゃないかな、2マス目に置いても。でも3でもいいと思います。3の方がいいと思います。はい、ということでですね、マグマを置いてるのでちょっと燃える心配があるんでね、ちょっとここら辺ガラスをね、今まだイカスミがないので作れないですけど、ちょっと置き換えております。だいぶね、これで火事を防いでますね。全体が炎上するので。雷はどうするのと言われたらそれは知らんっていう感じですけど、まあ燃えたら燃えたらでまた作ります。ということで、そうですね、大体ここぐらいまで溜まったんですけど、2スタック分の、鉄のブロックを作っておりますので、すぐいっぱいになっちゃうと思いますんで、ちょっと下にね、チェストルームを作るんでそっちの方に運べるように、したいと思います。ここから直接下にねホッパーつなげて、でもうちょっとチェストルームを広げるということで、なかなかね大満足です。ホリホリしなくてもいいということでね。ということで、また次の動画でお会いしましょう。失礼します。